今日はトムヤムクンのスープ使ったトムヤムクンラーメンを作ろうかなと思うんですけど、ハマグリでトムヤムクン作ろうかなと思ってます。ハマグリトムヤムクンラーメンって感じですかね。できました。ハマグリトムヤムクンラーメンですね。まあパクチーもたっぷり入れてエビも足してみたんですけど、こんな感じですね。ハマグリにトムヤムクンってなかなか斬新かなと思うんですけど、多分合うと思うので、業界に合うので、これで行ってみたいと思います。今日も暑いっすね。こんな暑くなると思わなかったっすよ。じゃあ今日は喉越しの方いきます。おいしい。めちゃくちゃうまいっす。じゃあこのハマグリのトムヤムクンですね、いってみます。スープいきますよ。あ、ハマグリの味が出てる。うまい。あ、結構出汁が出てますよ。麺をあえてこう細麺を買ってみたんですよね。細麺に合わせてみました。いってみます。ベストマッチ。めちゃくちゃうまいです。これ完璧じゃないですか。これはかなりレベル高いっすよ。ハマグリいきますね。あれ、うん、もちろん最高ですね。殻のあんが熱くなるんですね。あー、おいしい。ビールに合いますね。めちゃくちゃうまい。でもやっぱトムヤムクン細麺が、麺でも細麺がいいっすね、これはね。うん、うまいな、これ。トムヤムクンラーメンってティーヌンってとこ有名なんですけど、ティーヌンに近いですよ、これ。エビも。あー、おいしい。このトムヤムクンスープがそもそもがうまいんですね。ちゃんとした感じですよ。まあ、ナンプラーとか足したんですけど。おいしい。じゃあ最後にいきます。あ、これは相当いいですよ。今日も暑くてビールがうまい。今日は結構暑いっすよね。予想した以上に暑い気がしますよ。もうちょっと今日は落ち着くのかなと思って、昨日がピークで今日は少し落ちるのかなと思ったんですけど、全然落ちてないっすよね。これなんかね、お姫様みたいに可愛い女優さんランキングってのがあるんですよ。モネちゃんは1位なんですよね。10位から行ってみます。でも早々とのメンツなんですよ。10位が白石麻衣、9位深田恭子、8位小芝風花、7位北川景子。でもうそうそうたるメンバーじゃないですか。6位が浜尾美波、5位が杉咲花で、4位が今田美桜。もうそうそうたるメンツですよ。で、3位が橋本環奈、2位が綾瀬はるか、1位がモネちゃんなんですよ。でね、得票数ですよ。3位橋本環奈さん103票、2位、綾瀬はるかさん126票。で、モネちゃんが725票なんですよ。ダントツなんですよ。7倍ぐらいの差つけてんですよね。なんでって思ったんですけど、モネちゃんの、投票した人の声を、コメントですか。とにかく小さくて小動物みたい。大きな瞳と透き通るような歌がまさにプリンセスという感じです。控えめで上品でクレバーで努力家でまだまだたくさんありますが、自分を押し出さないで周りの人を優先するところなど、本当にきちんと大切に育てられたお嬢さんなのだなと感じますと。内面の謙虚さが思いやりのある言葉や態度に出ていて、彼女のような心の持ち主こそみんなが憧れプリンセス像なのかと。でもあまり言いすぎるとかえって彼女を苦しめるかも。プリンセスでものびのびとして生きてほしいですと。なんですかね、こう、育ちの良さみたいなことを言ってるんですかね。まあ、佳子様みたいな感じってことですかね。それで言うんだったら僕は、芦田愛菜ちゃんもそこに入るんじゃないかなと思ったりするんですけど、どうなんですかね。2021の紅白歌合戦のハイブランドのドレスを身にまとい、出演した上白石萌音さん。ドレスも可愛く着こなせる上白石萌音さんですが、大河ドラマ、青天を衝けでは、華麗で、利発な、篤姫の役を公演、美しく言われた日本髪や、
華やかな着物が美しさをより引き立てていましたね。まあ、篤姫やったっていうのはあるのかなというところなんですかね。可愛らしいビジュアルもちろん、歌の才能や聡明さ、優しさ、真の強さなどもお姫様みたいと多くの方の支持を集めた。まあ、何よりも2位3位がすごい人ですよね。綾瀬はるか、3位の橋本環奈って、そこに勝ってるのがすごいなと。で、このランキングにはなぜか広瀬すずさんはいないんですよね。広瀬すずさんはお姫様キャラではないってことなんですかね。まあ、ヤンキーですみたいな感じですからね、もともとはね。2位の綾瀬はるか、投票した人のコメント。映画今夜ロマンス劇場に代表される気品、美しさ、まさに姫そのもの。また普段テレビなどにおいての所作、話し方、言葉が美しい。全てにおいて周囲を魅了してしまう女性だから、いくつになっても可愛いし綺麗、品がある気取ってないところも同性から見ても憧れの対象です。で、橋本環奈ちゃんに関してはおてんばのお姫様って感じがする。可愛くていつも笑っててみんなから愛されてる環奈ちゃんは本物のお姫様。まあまあ可愛いと可愛いですけど、ただのんべえですからね。ね、一人で居酒屋とかラーメン屋に行くお姫様って感じは僕はしないですけどね。あの美貌をお姫様と言わず、なんという、まあ美貌がね、美貌で言ったらもう素晴らしいですよ。ローマの休日を日本人で俳優でするのはヘップバーンの役はカンナで決まりました。あ、ローマの休日は合いそうですね。カンナちゃんが合うような気がします。ああいうね、はつらつとした感じはありますからね。でもなんだろう、こうモネちゃんがこういうので1位になるっていうのは珍しいからね、初めて見た気がしますよ、こういうので1位になるのは。ジム行ってきたんですけど、今日も暑いですね。今日はちょっと涼しくなるのかなと思って、厚手のトレーナーを着てきたんですけど、実は暑いです結構。もうちょっと薄着でよかったかもしれないですね。